ZOZO マリンスタジアムです。千葉ロッテマリーンズ対北海道日本ハムファイターズ、この一戦をお送りいたします。マリーンズの先発は右の三馬、対するファイターズの先発は右の上沢、この両投手の投げ合いです。さあ、まもなくプレイボールです。マリーンズピッチャー交代です。三馬降板。ここでマウンドに上がったのは西村。今日2人目のピッチャーとして登板です。まずは立ち上がりに注目しましょう。ファイターズリードで迎える6回です。ツーアウトランナー1塁という場面でアルカンタラ、第2球投げました。2球目ストライク。第3球1球外してボール。第4球はスプリットはボール。第5球投げた、インコース低めいっぱい、見逃し三振。6回の表が終わって3対1、ファイターズ無得点で終了です。宇宙の彼方からやってきた。試合は終盤7回に入ります。先頭バッターは DH の松本。投げた、初球打った、レフト前ヒット、クリーンヒットです。松本ナイスバッティングです。バッターは4番野村。今日はスリーランホームランを打っています。第2球投げた、見送ってストライク。第3球を投げた、外角、カットボール外れてボール。次は4球目投げた、打ちました、当たり損ない、藤岡取った、セカンドフォースアウト、アウト、ダブルプレイ、ツーアウトランナーなくなりました。投げました、ストレートはボール。第2球カーブ見送ってストライク。第3球打ちました、レフト前に出る、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。7回の表が終わって3対1、ファイターズ得点差はわずかに2点です。ファイターズリードで迎える8回です。バッター今川、第1球投げました、ストライク、いきなり151キロ、投げました、ボール。マリーンズここは引っ張りに警戒します。投げました、内角ギリギリいっぱい、ストライク、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。変化球はアウトローへ、ボール。次は5球目投げました、見送ってボール。第6球を投げた、打った、ボールはライナーで左中間へ、左中間へのヒット、ボールはセカンドへ、ランナー2塁でストップ、2塁タッチセーフ。左バッターボックスは7番上川畑。投げた、低め外角ストライク、いきなり152キロ、投げた、あーっとショーフライになった、掴みました、送りバント失敗。これでワンアウト、ランナーは2塁変わりません。初球空振り、いきなり150キロ。1球目空振りから第2球低めボール。第3球を投げた、3球目ストライク。第4球を投げた、打ちました、ファーストライナー真正面。これでツーアウト、ランナーは2塁変わりません。投げました、インロー際どい球、ボール。さあ次の投球、2球目ストライク。第3球を投げました、ボール。第4球を投げました、内角低めいっぱいストライク。第5球投げました、アウトコース低めいっぱい、見逃し三振。8回の表が終わって3対1、ファイターズリードはわずかに2点です。マリーンズ2点差に届かず敗れました。本日の試合はファイターズの勝ちでございました。勝利投手上沢、西武田中正義、敗戦投手今でございました。さて今日のヒーローは勝利投手の上沢、本当に今日は大活躍でした。